はい、速稼塾の久保です。今日はですね、清水宏次郎さんの話題をちょっとお届けしようかと思うんですよ。まあ、昭和40年代とか50年代生まれの方でしたら、この顔に見覚えがあるんではないかなと思います。右側ですよね。ビーバップハイスクールというね、仲間徹さんと加藤浩次さんの2人のコンビがお届けする突っ張りドラマなんですけども、大人気でね、私たちも映画を見た後ポケットに手を入れて歩いたもんですよね。この清水宏次郎さんっていうのは、ちょっと芸能界から今ね、かなり遠ざかってるんではないかなと思いまして、中村徹さんの方はね、結構いいドラマで見たりとか、空飛ぶタイヤではいい役やったりとかね、結構してるんですけども、清水宏次郎さんはどうしちゃったのかなということで、ちょっとね、ニュースを見つけました。こちらですよね、ヤフーニュースなんですけども、なんとですね、まともに歩けず体が動かない、芸能活動休止中の、清水宏次郎の体調不良の原因が分かったというふうに書いてます。 FNN プライムですけども、1980年代記録的大ヒットになった映画「ビーバップハイスクール」というくだりで書かれてますよね。で、この「直撃真相坂上」っていう番組が2月20日に放送されたらしいんですけども、ある病により芸能活動休止を余儀なくされている清水さんの7ヶ月にわたる闘病生活に密着したと書いてあって、非常にね、まあそんな気はしたんですけども、悲しいなというところがあります。寂しいなと。やっぱりね、年齢には勝てないっていうところもあったり、あとは病っていうのは誰に襲ってくるか分かんないんですよね。で、体の異変は10年ほど前から起きていたということです。そうなんですよね。大体ね、清水宏次郎さんの行方が分かんなくなったのが、私が大好きなね、麻雀のジャンキシリーズのナンバー15くらいだったかな、15巻で清水宏次郎さんが出ていたんですよ。それが十数年前のことだったんですよね。こういうふうな V シネマを中心にオリジナルビデオの方で、ものすごく清水宏次郎さんっていうのは、なんか四天王みたいな感じで出てたと思うんですけども、竹内力さんとかね、その他清水健太郎さんもそうだったのかな。まあそういうふうな面々た、そうそうたる面々の中の一人だったと思うんですけども、やっぱヤクザ映画のね、中心人物みたいな感じだったんですけどもね。それから芸能界に、なかなかね、アクションシーンが多いじゃないですか、やっぱり清水宏次郎さんみたいなの。で、2019年7月、この雑誌じゃないや、番組の記者さんが自宅を訪ねると、今はもう体が動かないから、満足のいく動きが自分でできないし、芸能界は無理だというふうに告白されてたんですよね。まあこれだけだったらすごく悲しいんですけども、最近はね、実は YouTube の、テルチャンネルっていうね、実はビーバップハイスクールに出てきたテルっていう、ちょっとすごく悪いやつがいるんですけども、悪い役をやってる人が、その人が、まあ数十年経ってね、 YouTube を始めて、私もチャンネル登録したんですけども、当時のビーバップハイスクールの裏話とかしてくれて、結構面白いんですよね。でそれをオフ会やるときに清水宏次郎さんをゲストで呼んでくれたっていうのがあって、それがね、今年の1月かな、その番組見たのが。結構私あの番組見てるんですけども、 YouTube のテルチャンネルっての、清水宏次郎さんが出てきたのすごく嬉しいなと思ったんですよ。その後でこの記事見たんで、復活しているのはなんとなく分かったんですけども、今回この記事でね、番組の方は見てないんですけども、いろいろ経緯を知ることができました。奥さんと一緒に居酒屋をやってるみたいですけども、結構ね、お酒を今でも飲んでるらしいんですよ。で、不安障害っていうのが2ページ目に書かれてたかな。不安障害という病気があるらしいですね。これにかかってしまって、なかなかうまく動けないというところがあったと思います。不安障害っていうのは、慢性的に激しい不安感に襲われて、発汗、息切れ、めまい、手足の震えなどの発作が起こって、日常に、支障をきたしてしまう病気だと。非常に大変ですよね。辛いですよね。やっぱうつ病とはちょっと違うんですけども、すごく不安で、まあ精神的に参ってしまうと、体がなかなか動かないっていう病気だと思います。で、実際に増えてるそうですね。で、受診は10%言われたのに、残り90%の人は潜在的隠れ不安障害と言われるそうです。で、そこから清水宏次郎さんはアルコール依存症も併発してしまって、なかなかなんですかね、回復が遅れていたのではないかなと。そして膵臓に大きなダメージを負って、歩行困難や立ち上がれないという症状につながっていた、重症になっちゃったんですよね。まあでもですね、お酒をやめて治療に専念するっていうふうに宣言してから大復活をするわけなんですよ。で、こう見てください。昔と今の僕では全然違うから、昔と今の誤差が出てきたところの不安、昔の僕の動きを知っている人たちのオーダーに応えることが今不可能だから、このまま芸能界を続けているのかなと不安になるというふうに語っています。そうですよね。やっぱりね、昔の清水宏次郎さん、私たちファンは期待するんですよ。眼光凄まじくてね、とっても素敵な歌を歌ってると。
ダウンタウンバレーとかね、もうあの頃何度も歌った歌ですけども、ああいうふうな歌声とか、それからね、キレのある動きですよね、こういうの期待するわけなんですけども、清水ゴーズラーさん自身がですね、そういうのを期待されてるんだろうなってことがだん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 負担になってきたと。今ではそんなに動けないし歌えないし、目つきも鋭くないみたいなところからね、そういうのを期待されるのが、そのギャップがあったのかなと思いますよね。それが不安障害につながったのかなと思います。ただですね、やっぱりアルコールを断って治療に専念することを誓いを立てて、2020年1月ですよ。投薬治療と断酒も現在も続けている清水さんのもともとを務めると、半年以上前と比べて表情も明るくて元気で迎えてくれたということで、本当にね、良かったなと思います。で、この頃ですね、 YouTube チャンネルのテルチャンネルっていうのに出たのかなと私は思ってるんですけどね。でもね、すでに自分の中ではポジティブになってきて、すごくね、シャープになってきたということらしいです。で、日課のウォーキングをしながら奥さんと助け合いながらですね、やっぱりいろんなことができるようになってきたと。軽い運動も始めたということで、本当に復活したんだろうなと思います。で、清水さんご自身が普通のことを普通にできることがすごく嬉しいと。アクションの世界、役者の世界、歌の世界で活躍できれば、これが当面の目標だというふうに言ってますよね。私たちファンも非常に嬉しいなと思っております。直撃真相、毎週木曜日夜9時から9時54分の番組ですけど、その中で2月20日、もう過ぎましたけどね、清水宏次郎さんの特集が組まれたのは、ビーバップファンのね、私にとってみてはすごく嬉しいことだなということで、今回の動画お届けしました。それでは以上です。